上野さんとジュリ。さあミディアムクラス最後のペアとなります。上野さんとジュリ。はい、スタートしました。さあここしっかり引きつけて、このペアもすでにファイナル点を追っている。さあここをきっちりと走って次のファイナルに向けての走りにつなげたい。すごいフレーム。さあそうクリアで引きつけて遠く上がってきて、そうクリアしてきた。ここクリアしてくるか。そしてはい、ゴールタイムは45秒57クリア。